々パン。今日のミネストローネスープおいしい。おはようございます。今日は2日目です。今日の天気は晴れです。ここのホテルは結構楽しくて退屈しないので気に入ってます。じゃあ今日も行ってきます。かわいい。いいことあります。これ何？小袋。
でも ABC ある。123とかいい風がする。さこれ降りないとたまに。ああ、これ降りるの？降りるイコール登るんだったら。あっち本当だ、車で来てる。あ、本当だ。ちゃんと来れるよ。なんか頑張ったね。徒歩で。どこで？絶対あの人たち笑ってる。あの人たちどこから来たんだろうとか言って、絶対クロス引っかかってる絶対。どこから来たんだよみたいな。お、キラキラな海が。